東京地検特捜部は7月8日に2019年7月の参院選での選挙での買収で河井克行前法相と妻の安里参院議員の公職選挙法違反、買収、事前運動で東京地裁に起訴しました。自民党本部が河井夫妻側に支給した1億5000万円については、自民党において政治資金は厳格なルールの下に運用されていると、買収資金としての運用を否定し、党として説明責任を果たしていかねばならない、と発言しました。これはちょっと怪しいわよね。特捜部の捜査結果が知りたいわよね。森友かけ問題、新型コロナウイルス、諸問題で安倍さん再度は首相ということで特別に逃げてきたからね。持続化給付金の手続き事務では電通、パソナ、トランスコスモ設立の幽霊会社のサービスデザイン推進協議会が769億円で落札した後電通、そして電通の紹介者、そして孫会社に再委託していた後に業務をパソナなどに丸投げしていました。また事件発覚のすぐ後に電通に爆破予告が入り、本社ビルなどは立ち入り禁止になりました。また一般社団法人キャッシュレス推進協議会が受託費の 93% に当たる約316億円で大半の業務を広告大手電通などに再委託していました。その他多くの政府系機関が電通に業務を委託していました。中小企業庁の前田康弘長官は2017年アメリカでの視察旅行では電通関係者と連日パーティーを開催、視察もろくに行わずにいました。これもひどい事件だわ。公正取引委員会はなぜに動かないのかしら。それじゃあまたね。バイバイ。